温泉の数。日本は自然が豊かで四季がはっきりとしている国です。その中で私たちが楽しむことのできる自然の恵みの一つに温泉があります。温泉とは地下深くから湧き出るお湯のことを指します。そのお湯は体を芯から温めるだけでなく、肌をきれいにしたり、体の痛みを和らげる効果があると言われています。皆さん、日本にはどれくらいの温泉があると思いますか？なんと日本には約3000の温泉地があるのです。それは、大小様々な山や川、海岸から湧き出ているお湯の数を指しています。これは世界中で見てもとても多い数で、温泉大国と言われる理由です。温泉は地域ごとに違う特徴があります。北海道の大自然の中で湧き出る温泉。東京の近くで気軽に行ける温泉。九州の古くから人々に愛されている温泉など、それぞれに魅力があります。それらは、毎年多くの人々に訪れられ、リラクゼーションの場となっています。また、温泉地では、良質なお湯だけでなく、美しい自然や古い建築、地元の食事を楽しむこともできます。観光地としても大変人気があるのです。また、日本の温泉地は、美しい風景を楽しみながらお湯に浸かることのできる露天風呂が多いです。昼間は白い雲を見上げ、夜は満天の星を眺めながら、体と心を癒すことができます。それはまるで天国のような時間です。外国からの旅行者にとって、日本の温泉は特別な体験の一つです。初めて温泉に入るときは少し緊張するかもしれませんが、温泉のルールを理解し、周りの人々の様子を見ながら楽しむことができます。これからも日本の温泉地は、その自然の美しさとお湯の質の高さで、多くの人々に愛され続けることでしょう。私たちも、その豊かな恵みを大切にし、守っていく責任があります。皆さんも、機会があれば温泉を訪れて、その魅力を体験してみてくださいね。時間通りの電車。電車とは、電気を使って動く車両のことを指します。日本では、通学や通勤、観光など、様々な目的で毎日たくさんの人々が電車を利用しています。日本の電車の特徴の一つは、その時間の正確さです。電車は毎日、時刻表通りの時間に出発し、目的地に到着します。これは、日本の鉄道会社が運行のスケジュールを厳密に管理しているからです。例えば、朝8時30分に出発する電車は、8時30分ちょうどになったら出発します。そして、10分後に次の駅に到着すると書いてあるなら、その電車はちょうど10分後に次の駅に到着します。これは、数分、
あるいは数十秒単位で正確に時間を守るという意味です。なぜ日本の電車は時間通りなのでしょうか。それは、日本には時間を大切にする文化があるからです。時間通りに行動することは、他人への配慮や尊重を示す行為であり、社会全体の秩序を維持するために重要なのです。また、時間通りに電車が運行されることで、私たちは計画を立てやすくなります。学校や仕事に遅れることなく、時間通りに行動することが可能となります。電車が遅延したときは、遅延の理由や遅れる時間がアナウンスされ、遅延証明書も発行されます。しかし、日本の電車の凄さは、その時間の正確さだけではありません。清潔さや乗り心地の良さ、駅員さんの丁寧な対応など、細かいサービスにも気を使っています。これらも日本の電車の魅力の一つと言えるでしょう。皆さんが電車に乗るときは、時間通りに駅に到着するようにしましょう。そして、電車内では他の乗客の方々に迷惑をかけないように、マナーを守ることも忘れないでくださいね。自動販売機の数。日本は自動販売機がとても多い国です。自動販売機とは、お金を入れてボタンを押すだけで、飲み物やお菓子が出てくる便利な機械のことを指します。日本人であれば、外で遊んでいて、喉が渇いた時や学校の帰り道などに、自動販売機でジュースを買った経験が必ずあります。驚くべきことに、日本全国には、数百万台の自動販売機があります。各地の駅や学校、公園、お店の前など、どこでも自動販売機を見つけることができます。しかも、日本の自動販売機は、ただ飲み物を売っているだけではありません。暑い夏の日にはアイスクリーム、寒い冬の日には温かいお茶やコーヒーを提供する自動販売機もあります。さらに、おにぎりやラーメンなどの食事を売る自動販売機、新鮮な卵や野菜、さらには本を販売する自動販売機もあります。雨が降ってきた時に傘を買うことができる自動販売機もあります。このように、日本の自動販売機は様々な種類があり、生活に深く根付いているのです。これらの自動販売機は、いつでも何でも買うことができる便利さから、多くの人々に利用されています。そして、これからも日本の街角には、様々な自動販売機が増えていくことでしょう。もし、外国人が日本を訪れたら、きっとこの様々な自動販売機に驚くことでしょう。自動販売機の進化はこれからも続くので、どんな新しい自動販売機が出てくるのか、楽しみですね。温泉の数。日本は自然が豊かで四季がはっきりとしている国です。
その中で、私たちが楽しむことのできる自然の恵みの一つに、温泉があります。温泉とは、地下深くから湧き出るお湯のことを指します。そのお湯は、体を芯から温めるだけでなく、肌をきれいにしたり、体の痛みを和らげる効果があると言われています。皆さん、日本にはどれくらいの温泉があると思いますか？なんと日本には約3000の温泉地があるのです。それは大小様々な山や川、海岸から湧き出ているお湯の数を指しています。これは世界中で見てもとても多い数で、温泉大国と言われる理由です。温泉は地域ごとに違う特徴があります。北海道の大自然の中で湧き出る温泉。東京の近くで気軽に行ける温泉。九州の古くから人々に愛されている温泉など、それぞれに魅力があります。それらは、毎年多くの人々に訪れられ、リラクゼーションの場となっています。また、温泉地では、良質なお湯だけでなく、美しい自然や古い建築、地元の食事を楽しむこともできます。観光地としても大変人気があるのです。また、日本の温泉地は、美しい風景を楽しみながらお湯に浸かることのできる露天風呂が多いです。昼間は白い雲を見上げ、夜は満天の星を眺めながら、体と心を癒すことができます。それはまるで天国のような時間です。外国からの旅行者にとって、日本の温泉は特別な体験の一つです。初めて温泉に入るときは少し緊張するかもしれませんが、温泉のルールを理解し、周りの人々の様子を見ながら楽しむことができます。これからも日本の温泉地は、その自然の美しさとお湯の質の高さで、多くの人々に愛され続けることでしょう。私たちも、その豊かな恵みを大切にし、守っていく責任があります。皆さんも、機会があれば温泉を訪れて、その魅力を体験してみてくださいね。時間通りの電車。電車とは、電気を使って動く車両のことを指します。日本では、通学や通勤、観光など、様々な目的で毎日たくさんの人々が電車を利用しています。日本の電車の特徴の一つは、その時間の正確さです。電車は毎日、時刻表通りの時間に出発し、目的地に到着します。これは、日本の鉄道会社が運行のスケジュールを厳密に管理しているからです。例えば、朝8時30分に出発する電車は、8時30分ちょうどになったら出発します。そして、10分後に次の駅に到着すると書いてあるなら、その電車はちょうど10分後に次の駅に到着します。これは、数分、あるいは数十秒単位で正確に時間を守るという意味です。なぜ日本の電車は時間通りなのでしょうか。それは、日本には時間を大切にする文化があるからです。時間通りに行動することは、他人への配慮や尊重を示す行為であり、社会全体の秩序を維持するために重要なのです。また、時間通りに電車が運行されることで、私たちは計画を立てやすくなります。学校や仕事に遅れることなく、時間通りに行動することが可能となります。電車が遅延したときは、遅延の理由や遅れる時間がアナウンスされ、遅延証明書も発行されます。しかし、日本の電車の凄さは、その時間の正確さだけではありません。
清潔さや乗り心地の良さ、駅員さんの丁寧な対応など、細かいサービスにも気を使っています。これらも日本の電車の魅力の一つと言えるでしょう。皆さんが電車に乗るときは、時間通りに駅に到着するようにしましょう。そして、電車内では他の乗客の方々に迷惑をかけないように、マナーを守ることも忘れないでくださいね。自動販売機の数。日本は自動販売機がとても多い国です。自動販売機とは、お金を入れてボタンを押すだけで、飲み物やお菓子が出てくる便利な機械のことを指します。日本人であれば、外で遊んでいて、喉が渇いた時や学校の帰り道などに、自動販売機でジュースを買った経験が必ずあります。驚くべきことに、日本全国には数百万台の自動販売機があります。各地の駅や学校、公園、お店の前など、どこでも自動販売機を見つけることができます。しかも、日本の自動販売機は、ただ飲み物を売っているだけではありません。暑い夏の日にはアイスクリーム、寒い冬の日には温かいお茶やコーヒーを提供する自動販売機もあります。さらに、おにぎりやラーメンなどの食事を売る自動販売機、新鮮な卵や野菜、さらには本を販売する自動販売機もあります。雨が降ってきた時に傘を買うことができる自動販売機もあります。このように、日本の自動販売機は様々な種類があり、生活に深く根付いているのです。これらの自動販売機はいつでも何でも買うことができる便利さから、多くの人々に利用されています。そして、これからも日本の街角には、様々な自動販売機が増えていくことでしょう。もし、外国人が日本を訪れたら、きっとこの様々な自動販売機に驚くことでしょう。自動販売機の進化はこれからも続くので、どんな新しい自動販売機が出てくるのか、楽しみですね。